創造論と進化論。この2つってもう水と油みたいに絶対に交わらないってずっと思われてきましたよね。でも、もしこの両方を和解させる第三の道があるとしたら、今回のこの時間ではこの壮大なテーマにぐっと切り込んでいこうと思います。さて皆さんはどう考えますか？信仰を守るために科学をまるっと否定するのか、それとも科学を受け入れるために信仰をしてるのか。これって多くの人が心のどこかで一度は考えたことのある問いなんじゃないでしょうか。今回はこの二者択一っていう考え方そのものを乗り越える視点を探っていきます。まずそもそもなんでこんなに対立しちゃったのか、その構図から見ていきましょうか。神学者のムスタファ・イスラモールっていう人がいるんですけど、彼この宗教と進化論の対立は実は輸入された問題なんだって主張してるんですね。彼の主張によれば、この科学 VS 宗教っていう戦争はもともと西洋で教会が知識を独り占めして自分たちの教えに逆らう科学を破門したっていうすごく特殊な歴史から来てるっていうんです。これイスラーム本来の伝統とは全然違っていて、むしろ9世紀の学者アルジャーヒズみたいに昔のムスリムの学者たちは進化論にかなり近い考え方をすでに論じていたっていうんですね。じゃあその輸入された対立をどうやって乗り越えるのか。イスラモールの解決策のど真ん中にある考え方が、これがまたすごくエレガントなんです。それは自然と聖典っていう2つの書物を同じ著者、つまり神様からのメッセージとして読み解くっていう全く新しいアプローチなんですよ。ここで鍵になるのがタビアート・アイエツ、日本語にすると自然の節っていう考え方ですね。彼に言わせれば自然こそが神の創造を記したいわばメインのテキストで、クルアンはその壮大なテキストを正しく読み解くための最高のガイドブックなんだと、そういう位置づけになるわけです。この視点を支えるもう一つすごく大事な概念があって、それがスンネトゥルラー。これ自然界で働いている神の法則っていう意味なんです。つまり進化っていうのは神様に反するただの偶然なんかじゃなくて、むしろ神がこの世界を作って動かしているシステムそのもの、その法則の表れなんだって捉えるんですね。このちょっと挑発的とも言える言葉が彼の思想をズバッと表していますよね。自然という書物に書かれている僕らが観察できるプロセスを否定するっていうのは、創造主のやり方そのものに文句を言うのと同じことなんだと、彼はそう問いかけてるわけです。さて、この2つの書物っていうフレームワークを使うと、今までずっと対立の歌詞みたいに言われてきた天地創造の物語ってどういうふうに読み解けるんでしょうか。ちょっと見ていきましょう。ここで注目すべきは言葉のすごく繊細なニュアンスなんです。創造の命令として有名なあれという言葉、普通はあれ、そうすればそれはあったって訳されて一瞬で何かが生まれるイメージですけど、クルアーンで実際に使われているのはクン・ファヤクンっていう表現。これ生成のプロセスに入れっていうような意味合いで、完了形じゃなくて現在進行形なんですよ。つまり聖典の記述自体が時間をかけたプロセスを示しているってことなんですね。じゃあアダムの肋骨からイブが育られたっていう有名な話はどうなんでしょう。イスラムールはこの話ってクルアン自体には一言も書いてなくて、イスラエリーヤと呼ばれるユダヤキリスト教の伝承から入ってきたいわば外来の物語なんだって指摘します。クルアンを基準にすることで、こういう後から入ってきた物語をフィルターにかけて本来のメッセージを読み解くことができるというわけです。じゃあそういう外から来た物語を全部取り除いた時、アダムっていうのは一体何者として描かれているのか。ここからがこの解釈の最も革新的で、一番面白い部分に入っていきます。イスラモールはクルアーンが2つの言葉をちゃんと使い分けてるって指摘するんです。一つはベシェル、これは肉体を持つ生物学的な人のこと。もう一つがインサーン、これは神からルフ、つまり魂とか意識、理性を授けられた存在です。ベシェルはルーシーみたいなホミニドを含む進化の過程にいる生物。そしてインサーンはその中から選ばれて道徳的な責任を負う存在になった人間を指すっていうんですね。このタイムラインを見てもらうと、その関係がすごくよくわかります。何百万年っていう長いベシェルとしての生物学的な進化の歴史があって、そのずーっと後にある特定の時点でアダムが道徳的な責任を負うインサーンとして選ばれた。この解釈だと、アダムは最初の人科の生物なんかじゃなくて最初の預言者、つまり神様と契約を結んだ最初の人間だったということになるんです。さて、こういう理論的な話って
じゃあ現実の世界にどんなインパクトをもたらしたんでしょうか。この第三の道がトルコの社会とか議論にどんな影響を与えたのか見てみましょう。このグラフが示しているように、この新しい解釈は社会のすごく広い層に響いたんですね。特に信仰と現代科学の間で板挟まになってた若者とか学生、それから学術界にもものすごいインパクトを与えたことがわかります。具体的に言うと、大学でこの関連テーマの博士論文がものすごく増えたり、学生たちは信仰を捨てなくても科学を受け入れられる道を見つけたんですね。面白いのは、これによって反進化論の側もただ否定するんじゃなくて、もっと知的で洗練された議論をしなきゃいけなくなったんです。ある生物学の教授がこの本を読んで初めて信仰と和解できたんだって語ったエピソードなんかはすごく象徴的ですよね。つまり、この考え方が壊そうとしたのは、まさにこの言葉が示す偽りの二者択一っていう罠だったわけです。どっちかを選ばなきゃいけないっていう長年の思い込みそのものに不穴を開けたんですね。自然界を神の言葉で書かれた一つの壮大なテキストとして見てみる。この視点って僕たちに新しい問いを投げかけてきます。もし本当にそうなら、僕たちはこれまでその書物の中に書かれていたどんな大事なメッセージを読み飛ばして見過ごしてきちゃったんでしょうか。